フォレスアップワイルドハイト60分一本勝負、青コーナー130パウンド尾崎真由美。今年の3月17日に博多スターレーンで行われました JWP 初めてのストリートマッチ、その試合で生き生きと戦い、図らずも自分の中に眠っていたストリートワイルドハートに気がつきました。尾崎真由美、それ以来水を得た魚、ぜひもう一度ワイルドファイトを願い続けてきました尾崎真由美。今日は関西の雪辱の試合ということですが、ざけんじゃないよと尾崎真由美、尾崎真由美が違うところから現れようというのか、場内がざわめいています。一体どこにいるんだ。あそこに座っています、後楽園ホールの南サイドスタンドの中段です。当然赤コーナーワイルドファイトマッチ177パウンド私服で普段のコスチューム以外のスタイルで戦うわけですが、花道を歩いてこようともしませんでした尾崎真由美。リングに登場しないままに関西がコールされてしまいました。続いて関西が登場してまいります。まだ尾崎はやってきません。今ようやくカメラクルーが到着しました尾崎のところ。尾崎はまだ腰をかけています。その間におそらく関西が出てくるでしょう。長与千種との熱戦は愛で両国国技館をいっぱいにしてくれました。あの素晴らしい試合から一転、今日は尾崎とのストリートでの借りを返す日です。ドレスアップワイルドファイト、自他ともに認める JWP のエースである関西はこのスタイルでもナンバーワンであらねばなりません。関西の宇宙がこの後楽園ホールに今広がっていこうとしています。関西はご覧のコスチューム、博多での試合に非常に近いスタイルでやってまいりました。どこにいるんだ尾崎。尾崎の姿を探します。関西の鋭い視線が尾崎を探しています。どこだ尾崎、そこか。尾崎の姿をキャッチしましたダイナマイト関西。なんだ、リングは使わないのかこの試合は。そんなことはないだろう。勝敗は、決着は場内リング内でつけなければいけません。早く始まった。まずはラリアットから殴り合いだ。あーと傘を持っているアンブレラ攻撃、アンブレラアタック。一方の尾崎はいつまでもチェーンを持っています。鬼にからも尾崎にチェーン、抜けば玉散る氷の刃、鎖の音がジャラジャラとこだまします。響き渡ります。早くも南サイドからイースト東サイドに移ってきました。関西が尾崎の首根っこ捕まえて鉄柱だ。鎖が今こめかみにヒットしました。博多では流血戦になりましたこの試合。あの時は尾崎が関西にフォール勝ち。いや山本さん、はい、いつの間にか始まってしまいましたが、まあコールされた時からこの勝負は始まったものと見なされているようですけれども、まあ、このスタイルでは自他ともにストリートクイーンを認めます、認められています。この尾崎真由美、この関西がですね、自分は JWB のエースである、はい、どのスタイルであっても負けっぱなしの状態ではいられないと今日宣言して上がっていったわけですが、この食いしばる表情。ただ尾崎はですね、体も小さいってこともありますし、その頭を使ったらバックドロップずる賢さですね、そういう点でやっぱり一枚上ですからね。そうでしょうね。関西も油断するといけませんよ。天から授かった務め、自分の生まれつきの性質に合った職業を天職と呼びますが、まさに天職を得ました尾崎真由美。それの今日は第2試合とダイナマイト関西のリベンジマッチ。博多では
意外なところで回転技にダイナマイト関西フォールを捉えてしまいました。やり方があの時は分からなかった。このストリートファイトどうやって戦っていいのか分からなかったと言いますが、今日は2回目です。ダイナマイト関西、あの時は血染めの関西になりましたが、今日はもっと激しい試合になるだろうと宣言してこのリングに向かっています。ダイナマイト関西、あの博多では期待を割りましたね。関西が、はい、血をもう顔面に流したんですが、あのそれが膜のようになってしまって見えなかったらしいですね、だいぶね。ああ、そうですか。で、それがパックのような感じで出血状態が早く乾くらしいんですね。薄い釜のように皮のようになって、それを一枚一枚剥がしながら戦ったというんですけども、それも凄まじい話ですが、人によってですね、その血の出方ってんですかね、違いますからね。まあ、前回はその血の膜を取りながら戦ったという、目に入って見えなかったシーンもあったというダイナマイト関西。まあ私にももし目に血が入ったら痛くはないんだけども見えなくなりますから、放送席気をつけてくださいと一言言って上がっていきましたダイナマイト関西です。おっと、鎖を乗ったぞ。尾崎が持ち込んだこの鎖、チェーンをどうするんだ関西。関西のこの太い腕にチェーンがよく似合う。右の拳を持っていきました。まあ、山本さんもいろいろなスタイルの試合を経験されたと思いますが、はい、こういったですね、はい、ワイルドファイト、ストレート的な戦いで大事なのは何ですか。まあ、まずガチがないですね。まず喧嘩なわけですからね。そうです。レスリングらしくない、ね、試合になってしまうんですけどね、そこでもですね、やっぱりそのレスリングですね、はい、その実力がある方がね、最終的には勝つっていう感じがありますね、はいはい、それで最終的にはやっぱガッツですね。なるほど。それで相手は物を持ってくるわけですね、それを相手に逆に取ってですね、自分のものにしてしまうと、それを利用するという一つも手なんですけどね、本来はこれはレスリングじゃないわけですよね、僕もあんまり、ね、こういうとこ自分がやるのは好きなんですけどね、こういうの見るのは好きじゃないんですね。そうですか。本来の姿じゃないっていうことで、ね、僕強調するんですけど、なるほど、でも自分自身はですね、こういうの好きなんですよ。矛盾されていますか。矛盾してます、アメリカでもね、はい、よくやったんですけどね。ああ、そうですか、はい、なるほど。さあ、という自分の中に混乱を抱えたままの山本小鉄さんがリングサイドからこの2人を見守っていきますが、さあどうするんだ、このままか、なんだこのラリアットは。チェーンを巻いた状態、その上にラリアット、ぐーっとおそらくこの首にチェーンの跡がついたでしょう。普通のラリアットより3倍ぐらい効いてるんじゃないですかね今、はい、抱え込んでるドリルラホパイルドライバー、反則、競技ともにこれは認められているこのドレスアップファイルドファイト、まあ、レフリーの判断でこれは危険であるという判断をした場合はレフリーがそれを阻止することができます。それ以外は OK です。それから場外カウントはありません。ロープブレイクもありません。勝敗はしかしこの場内、リング内で決めなければいけません。まあ、尾崎真由美、この前回博多で3月試合をした時、なんでもっと早くこれをやらなかったんだろうと、私はこれに合ってると、それに気がついたそうです。どこがいいんだと聞いたら、まあ、まず自分が伸び伸びしてるのが分かる。もちろん普段も私伸び伸びやってるんだけども、もっと伸び伸びできるとでしょうね。でしかも開放的になれる、なるほどね、一種のその甲骨状態、体幹状態になってしまったんですけど、確かにね、ジャンピングネックリカー、尾崎選手は、体はないですよね、はい、体重も少ないし、小さいですから、逆にこういうですね、根性ありますから、そうですね、そういう意味で似合うのかもしれませんね。あ、首振り状態、鎖につながれた犬のようになってしまいました。これは屈辱でしょう。かなり獰猛な犬で例えるならば、何でしょう。あのね、高山さん、今指を入れてるんでしょ、はい、指を入れないと危ないわけですね。あ、なるほど、なるほど。完全にですね、そのまま行ってしまってしまうんですね、はい、チョーク状態、リング内チョーク状態で引きずり回します。チェーンで極悪非道のところを今日は見せつけてやるわと尾崎語ってくれましたが、今このスタイルでは乗りに乗っています。ワイルドファイトでしか勝てないと思われるのは悔しいんだけれども、その反面このスタイルだったら絶対負けないと尾崎真由美断言します。このスタイルではそのうち次々と相手を変えてやっていきたいが、将来的にはスーパーヒールデビル雅彦ともやってみたいと言ってくれました尾崎。
うわーっと、これは痛いぞ。これは目の当たりだ。チェーンがそのまま行ったようだ。目の右の眼球の周りの骨のあたりでしょうか。放送席かなりはっきりと私の目に捉えました。これは痛いところだ。さあ今度はもう一発、あっと痛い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 。鬼に金棒、尾崎にチェーン、そのチェーンを関西の左のあたりに巻きつけました。どうするんだ。前回はこれを確か、ああ手錠状態にします。両手に巻きつけた。どうするんだ関西。両国ではあの長与千草を愛で叩き伏せてくれました。あの素晴らしい感動の試合とは打って変わったスタイルの戦いを今展開しています。しかしエースである以上この試合にも勝たねばならないときっと眉をつり上げて語ってくれましたが、今まではちょっとやられっぱなし。尾崎の意表をつく登場の仕方、この辺りを見ましても尾崎にこのスタイルでは一日の長があるのか。まあこの秋早くも7月の下旬から展開されますヘビー級 JWP のトーナメント、リーグ戦が行われるんですが、リーグ戦当然この2人も名前を連れております。最終的に現在 JWP の無差別級タイトルは今空位状態なんですが、デイビル雅美が返上しまして空位、そのタイトルをこの2人は将来的に今年中に争っていくわけですが、その前にこのワイルドファイト、どちらが制していくか。確か前回もこの椅子の攻撃で額を割ったような気がします。この関西まだここまでは流血は見せておりませんが、サスペンダーが肩を外れている。ダイナマイト関西、さあリングに戻ります。ダイナマイト関西自身もあの山本さん、はい、あの前回やった時、おーっといい蹴りだいい蹴りだ。前回やった時はですね、はい、非常に怖かったと、まあ、はい、今日も怖いと言って上がっていったんですが、はい、しかしある意味で新鮮でいいというコメントもしてるんですよ。そうですか。まあただね、リングである以上ですね、技を競い合うのがプロレスですから、ね、はい。さあどうするどうするどうする、蹴りが待ってるぞ。おっと抱っこちゃん状態、おっとそのままホールドに行きます。カウント抱え込んだまま、まあノーザンライトの形になりましたけれども、相手のキックを受け止めてスープレックスを放っていきました。おーっと相手をうまい形で投げ落として、今向かおう、いや鎖を拾って向かおうという尾崎真由美です。鎖じゃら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 とさせまして、本部席の前だ。さあどうするんでしょう。首につけた、首輪をつけた、関西に首輪をつけました。旦那ダイナマイト関西、首輪つなぎ状態。ここで場内引き回し、また鉄柵、関西が当たるとこの鉄柵も壊れそうです。さあ今度は放送席の前を通過して東側、お客様に何かあっては大変です。 JWP の面々もこの2人を囲みに行きます。関西が引きます。いやいや、ちょっとあの会場から出て行ってもらっては困ります。山本さんね、前回の博多では4分間ほどこのリングから消えたことがあったんですよ。なるほど。2人がでどこへ行ったのかなと思いましたら、あの博多スターレーンの玄関まで行きまして、なるほど、試合をしたことがあったんですが、これはどこだ。これは南側、かなりこうアルプス状態にぐーっとせり上がっていくスタンドが設けられているんですが、その中段のところで戦っています。肉眼ではもう私たちの目では確認ができない距離に行ってしまいました。というのもお客様が後ろを振り返って相談状態、何をやっているのか、現場まで行っているカメラのこの目線でしか分かりません。お茶の間の皆さんの目線と一緒です。1台 ENG 携帯、かなりフットワークが軽いカメラが行っていますので、後ほど皆様にはこの映像をご覧いただけると思うんですが、現在私たちの目にはそれの状態が飛び込んでまいりました。あ、いや売店、売店まで行った、売店の入り口という情報が今私たち情報だけでしか伝わりません。
私たちが見えているのはテレビモニターだけです。ちょっとあの私たちも手持ちの沙汰になってしまいます。大丈夫です。大丈夫です。プロレスでも、はい、一瞬でこういうことだったんですね、はい、なかなかですね、画面にですね、選手が映らないということもあってですね、それ知らない間に、ね、試合が終わってしまったということもありますしね何百回何千回とやってる試合の中にですね、はい、こういうことも出てくるわけですね。今バルコニーに移動しているという情報です。バルコニーです。当然ワウワウのですね、放送の時にはこういった取材された後ほどのカメラを織り交ぜて、編集されてビビッドな映像をご覧いただけると思うんですけれども、私たちの現在の状況は見ることができません。西のバルコニーだ。西のバルコニーに移動していったという子だ。カメラが捉えました。今ようやく私たちも肉眼で、しかもいや肉眼ではできないか、カメラがライトが追いかけているの。ちょっと待ってください。これ落とさないでしょうね。落とさないでしょうね。危ない危ない危ない。それはやめてください。関西、それはやめて関西。乱馬勝負いっています。当然です。関西のエルボーを食らってしまいました。その宙吊りもやりましょう。宙吊りもやりましょう。かなり危ない状態です。以前あのどこの団体でしたか、このバルコニーから飛び降りたという選手もいましたけれども、こういうことをやったのも初めてではないでしょうか。ちょうどキャンディーオークスの横断幕のその上、宮口あたりも行っています。懸命にここにもお客様が当然いますので止めに入っています。プレスのカメラマンの皆さんも行っています。どうか皆さんがとばっちりを受けませんように。さあバルコニーの通路を通ってどこまで行ってしまうんでしょう。場外ラウンドはあり、ロープブレイクもありませんので、しかし勝敗は場内でリング内でつけなければいけません。そういうルールがあります。本当に数少ないルールではありますが、ドレスアップワイルドファイト、まあ、いわゆるストリートマッチなんですけれども、今度は南の方に移動しているという長い階段席がありますが、今関西がその姿を現しました。まるで太平洋から上がってくるゴジラのように横に尾崎を抱え込んで帰ってまいりました。ダイナマイト関西、ゆっくりとリングに帰っていこうというダイナマイト関西です。これではもうお客様、自分の席へ帰ることができないかもしれません。私の椅子はどこ。あーと関西、この巨体がまた鉄柵に当たりました。もう鎖を巻いている状態ですので、鉄柵の痛さも何もないでしょうが、さあまた椅子の攻撃を見せます。まだ15分しか経っておりません。60分一本勝負第6試合、また行ってしまうのか、また行ってしまうのか。今度は東側、東北の角です。北東、この辺の隅、ちょうど東と北花道のあたりですけれども、何するの。スチール、パイプ椅子を並びました。そしてここにはステージがあるんですが、ステージの上に関西を引っ張り上げて、この上から落とすんですが、椅子を込みの、どうするんだ。ダーフェイスクラッシュ、フェイスバスター。硬いパイプ後ろ上、その下にはさらに硬い硬いフローリング。カメラが一生懸命ついていっています。カメラも命がけです。さあこれはボリショイの体は見えていますけれども、もう場内のお客様総立ち状態、あるいは一部のお客様は早くリングに帰ってこいとじっと腰を据えて眺めておりますけれども、頑張れ
これどちらかが伸びてるんでしょうか。おそらく関西がですね、きついんじゃないかなって感じしますね、まあ、高根さんね、まあ男でも女でも同じですけどね、ここまで試合をやらなきゃいけないかなっていう感じはしないでもないですね。おーっと期待を割った、先ほどの椅子でしょう、あの辺の一連の攻撃で期待を割ってしまいました。前回3月の博多スターレーンと一緒、ここまでやっていいのか。前回はこの期待を割った血が関西の目を覆いました。まあそういったこともありまして、前回は関西がこの福岡に敗れています。関西の血が飛び散ります。外野の旗揚げ戦、長与千種とやった試合でも関西は血だるまになってしまいました。あの時もスーパーヒールデビルと、そしてこのワイルドスタイルの尾崎がおりました。まあ言ってみればシングルマッチはこれが2戦目なんですが、タッグマッチではその間に一つ経験しています福岡。そのあたりにやはり性格的にも一途の長があるのか、ようやくファンの目の前に戻ってまいりました。またしかしチェーンを離しません。わーっと切ったところをこすりつけます。向こう側で見ているキューティーの顔が苦痛で歪んでいます。やられている方にも見ている方のが痛そうな感じ。わーっと血が吹き出る。山本さん、あのこの血が目に入るとかなりかすんでしまってですね、見にくいわけですね。相手が 見にくいわけですね。そう自分でですね、どうしていいか分かんないわけですよ。あるわけにいきませんから、関西なるべく目に入らないようにですね、自分で目をつぶってですね、どっちからの目で、ね、見るようにしていかないときついわけですね。なるほど、変な風に脱ぐでしょ、脱ぐと今度逆に入ってしまいますからね。あ、なるほど、そこらのところうまくですね、まあ、そんだけの意識があれば別ですけど。なるほどね、どうなるかわからないと言ってリングに上がったドイナマイト関西、まさかこうなるとは想像していたかいなかったか。蹴りを見舞っていきます、尾崎真由美。あーっと、共に可愛い教え子2人がこのスタイルで戦っていることに、山本さん随分と事故の中に矛盾をはらんで解説していただいておりますが、さあどうするんだ。うわっ、膝に巻いてますよ、このまま落ちるの。さあっと顔面強打、チェンニードロップ、あと20分経過。ジーンズに赤いバンダナをくくりつけて、この辺りは前回のコスチュームと一緒なんですが、尾崎真由美、ああ当たった、ロープを外し、かかりロープを外します。前回これはたまにこの尾崎が訳が分からなくなった時に行うと代表に聞いたことがあるんですけれども、確か前回ではありません、外野ジャパンの旗揚げ戦、ちょうどこの後楽園ホールでやった時にも、あの時は長代が絡みましたタッグマッチ、あの試合でもこのロープを外しにかかりました。このロープを止めている、なんていうんでしょう、金具スクリュー状のものなんですけれども、それを取って競技にしています。これもちろん鉄製のものです。第6試合、今時間は21分経過しています。関西待っていた、これを蹴り落とした、蹴り落としました。さあバックドロップだ、急降下のバックドロップ、きついきつい怒りがこもっています。ダイナマイト関西、何、関西もニュートラルのこの金具を外しにかかっています。まあこのスタイルでは相手が尾崎ということでやりやすいとは思うんだけども、もともと自然に喧嘩ができる相手だからねと言いましたダイナマイト関西、展開以上のものを展開しています。関西の声に
時が含まれています。怒りがこぼれられている。そしてテーピング、うわーっと向こう背に、自らの向こう背にテーピングでくりつけます。これ何かこう暴走族とかその怖い方たちの一連の抗争事件のようなパイプを使っての特攻服姿、それはやめましょう。関西さん、さあ行った、処刑のポーズをして気流を示した。これでいく、ナルシストキックはデスパイプ入り。尾崎大丈夫か。前回はこのスタイルで最後逆転一発のフォール勝ちをして見せてくれました尾崎真由美。ダイナマイト関西は借りを返す必要があります。前回はスプラッシュマウンテンに行こうというところをかわしての一瞬の尾崎の勝利。さあまた戦う場所を選んで灯籠の旅に出ました関西東崎。まあこの7月の下旬、正確には22日から始まりますヘビー級リーグ。おーっとマイルドライバー、ここはどこ、ここは木製の一席、階段席です。机、とにかく硬い上、マスコミ席です。プレス用のここに席があるんですが、その上だったようです。報道記者関係の皆さんのためにあります。あ、そうですね、この上だったようです。先ほどの話、ヘビー級のリーグ戦7月22日に幕を開けます。そして9月30日まで9人が総当たりリーグ戦全36試合を行いますが、その1位と2位の選手が10月15日後楽園ホール場所もここ決勝で、現在空位になっています JWP の無差別級の決定戦を、優勝決定戦を行います。それに向かってこの2人も当然メンバーに入っています。無差別級のリーグ戦が展開されようというその矢先、このストレートファイト、ワイドファイトが展開されています後楽園ホール。その9人のメンバー簡単にご紹介しておきましょう。関西尾崎、キューティー福岡、奥津八木、農地富山、そして新人では天野がただ一人加わっています。デビルは空位返上した形ですので、このヘビー級の総当たりリーグ戦には加わりません。さあ依然として場外ランプが続いている。尾崎も額を割っている、尾崎も額を割っている。両者流血戦になりました。さあ先ほどまで関西がこの首輪をつけられていたんですが、尾崎は現在はその自分の首輪をつけられています。ちょっと尾崎がだいぶ意識朦朧としているような感じです。山本さん、出血するとだいぶダメージ的にも、そうですね、減ってくるものあるんですか。もちろん人によって違いますけどね、逆にですね、血が出てね、発奮するやつもいますけどね。なるほど、なるほど。大体普通の人間はですね、レスラーですね、やっぱり力が出し切れなくなってしまいますね。そうでしょうね。関西も前回は出血多量のせいか、まあ、これだけ動き回ってるから当然だと思いますが、モールを落としました。テキラサンライズ、さあジャーマンだ、関西をジャーマンで投げました。さあそろそろ関西が立ち上がった。関西はまだ余裕がありそうだ。フィニッシュに持っていくのか。60分一本勝負、時間はまだまだたっぷりありますが、26分経過しています。場内からは関西尾崎、この2人のファンの声援が飛び交います。さあ関西がまたエプロンに1回出て、これは何、プレス席を要求しました。椅子が登場してまいりました。さあ純白のマットの上、またまた椅子が、机が登場しました。机が登場した。何これは、大
レックブリーカーガンのドア落としか、馬乗りになった。まあこの細い椅子、机の上でそのバランスを取るのも大変でしょう。高いという効果的なものはあるかもしれませんけれども、展開的には非常に難しいものがあります。左の地でこのチェーンが赤く染まったか、いや最初から赤いのか。おっと足を取って投げ捨てた、膝十字だ。尾崎がサブミッションを見せます。膝十字絞り上げる、膝関節が膝に痛いか、このままギブアップするのか、関西関西このままギブアップか、このスタイルではやはりダメか、このスタイルではやはりダメか、絞り上げます。尾崎が自らほどいた格好になりました。ずれたからほどいたのか、いやいやこれを取ろうというのか。あはこれ今このパイプがある方を締め付けてました。山本さん、そうです、これがあるから余計痛い。そうです、はい、てめえこんなもんで蹴りやがってな。さあっと打ちつける、関西の頭では目標ではないぞ。あーっとあーっとずんと頭に響きます。尾崎が息を吹き返しました。机をスチール製の机を畳みまして、これをまな板のようにしまして、その上に関西を持ってまいりました。これはだいぶ大きな魚だぞ。ドーンとサンダーファイヤーパワーボムだ。サンダーファイヤーパワーボムカウント2、博多でもこれを見せました。そしてローリングセントーン、まな板付き、サンダーファイヤーボムが博多でのフィニッシュホールドでした。それを今使ってしまいました。もう一回行くか、あっとっとっと、自分でそうです、ロープを外していますから登ることはできないでしょう。バランスを崩しました尾崎。おっこの不完全な状態で大ハードか、大ハードに大ハードか、ロープが崩れた状態での大ハード、関西を狙いますが、フェイスクラッシュ、まな板つき、関西の額がマグロのよう。おお崩れました、なだれ式の回転エビ固め、固めまではいっていませんでした。すぐは這い上がってくる尾崎。関西立ち上がった、飛び込みヒーロー、エプロンから飛び込んです。尾崎がまた元気つきました、勢いづいてきた。さあどうなんだ、尾崎時点はこのスタイルを非常に大事にしています。相手をはっきり言ってこのスタイルでやるときは選ばせてもらいますと宣言しています。おっと関西の表情があの両奥で見たような朦朧と、ああ待っていた待っていた、まだ張っていました、バックドロップ、まな板の上、バックドロップウィズまな板、気がついたら30分超えています。31分、手元の時計で回っています。関西はこの足を伸ばした状態にこだわります。伸びている尾崎の髪の毛を掴んで引っ張り上げる、どうしてもこだわりはスプラッシュか、スプラッシュマウンテンを決めそうだ、いやいやそのまま行く、ワイルドライバー、もうほとんど
どうするんだ。チェーンにこだわる。お隣の後楽園遊園地にこういったチェーンでぶら下げてぐるぐる回るのが昔あったような気がしますが、いや縛っただけでした。おっと、うまいかわし方だ。そのまま固め技、これで決まるか、決まるか、決まるか。尾崎はまだああいう切れ技一瞬は持ってますね。そうですね、だいぶグロッキーはグロッキーのようですけども、ガッツですよね、根性あるんですよね。負けじ根性といいますか、この何クソっていうのはこの人は人芝居ですね。そうですね、自分は小さいってことも分かってますから、もうそれ以外ないわけですね。ぐるぐる状態。さあ、おお、鎖で縛っておいて、絞って絞っていきます。うわー、関西の川が膨張してきます。尾崎は自分の体重をもかけようというのか。足はしっかりと地にはついていましたけれども、首つり状態になりました。ダイナマイト関西、33分経過して34分に間もなくなります。折れた机を使うのはやめましょう。あーっと使います。あーっと完全に真っ二つになりました。さあ荒板をぶつけていきます。サーフボード。さあ敵屋さんライズ、勝敗はこのピュアな技でつけなければいけません。また尾崎が一つプチンと切れたようです。ロープを外しにかかる、ロープを外しにかかる。これ全部私、この2人が絡んだ試合でロープがなくなってしまったし、全部3本ともなくなってしまった試合を見たことがありますけれども、あっ、これ山本さん、ロープというのはワイヤーが入ってるんですよね。そうですよ。ですからね、あの見た目はですね、すごくね硬いしですね、きついわけですね。でこのゴムってですね、5ミリぐらいの厚さがあるんですね。その中にワイヤーが入ってるんです。ですから擦るとね、なんつう摩擦性ですね。なんつう火が起きるまでいかないですけど、すごい痛いですね。あのまず初心者が火傷しますね。あ、敵出さない。ロープの硬さで、そうですよ、背中をね非常に強打するらしいですね。普通の人はですね、ロープにこういますですね、脇腹のところですね、傷がつきますね。もちろんロープだけではありません、このマットも擦れて火傷をするという話は聞きます。さあ、机ならぬ椅子を用意しました。椅子がちょうど中央、関西を椅子に座らせて、ほとんど腹話術の人形状態。これは何ですか。先ほど公式がありましたから電気椅子といったようなところでしょうか。これでどうする、どうする、どうする、どうする。ドロップキック、しっかり下が固定されていますので、おっと関西動けない。関西はしかし何か狙ってるような感じもします。おっとカウント。そうでしょう、両国であれほど長与千草と愛の死闘を展開した関西、この辺りではゴールは、やっとこれはまずいぞ、敵屋さんナイス、これはまずいまずいまずい、カウント3、やっぱりストリートクイーンは私、尾崎真由美さん。お客さんを巻き込んでの大流血戦、ダイナマイト関西、ついに力尽きました。このスタイルでは尾崎に2連敗です。
ところでのアピールもありました。関西、その関西を粉砕、退けました尾崎真由美。まあこのスタイル、山本さんは自分はやるのは好きであるけれども非常に見るのは好きではないという自己矛盾をはらみながらの解説であったんですが、その端々に今のテキーラサンライズしかり、はい、2人のらしさというものは見せてはくれましたよね。垣間見せましたよね。ちょっと尾崎はですね、そういういろんな椅子を出したりでテーブル出したりしましたね、それの使い方がうまかったですね。あこんなことですね、レジンになって本当にしょうがないって感じあるんですけど、でもですね、やっぱりそういう試合をねお互いに望んだんですから、はい、そういう結果でね、やったー、みんな皆さんどうだ関西勝ち。鬼に金棒、今一度言わせていただきましょう。尾崎にチェーン。まあ山本さん、肌から喧嘩スタイル承知のこの試合ですから、はい、まあこういったマイクを使ってのね罵声、はい、ちょっとですね、感情を煽るようなのはまあ近いだと思いますけれども、そうですね、ええ、関西はですね、やっぱりちょっと屈辱でしょうね、やっぱり今のね、平手に出たでしょうね。なるほどね、屈辱でしょうね。たとえね、どうであるね、試合ですから負けたってことには変わりないですから、これはもう長内優さんですね、倒したっていうことを自分の自信持ってたわけですね、それをこういう結果で招いてしまったってことはですね、屈辱でしょう。何しろ今乗りに乗っている関西、しかも自他ともにこの JWP をエースとして君臨している関西、スタイルはどうであれ勝たねばいけないと言っていた関西が敗れました。そして思いの丈をマイクを持って披露してくれました、この尾崎真由美。負け犬となってしまいました。鎖こそもうついてはいませんが、負け犬の背中を見せて関西が引き上げていきます。まだ勝ち起こったかのようにロープにまたがる尾崎。どうだ、お前はエースかもしれないが私はこのスタイルのクイーンさ。